ました。いえ。母ちゃん、まこと。いいよ。うん、ぐっすり寝てるから心配ないよ。そう。よかった。さあ、皆さん、お手洗いの整ってからお無事ということに。え、お願いします。かしこまりました。父ちゃん、まこ。こんな豪華なら発表ですよ。ただいま。来てよかっただろう。いいお腹空いたね。あ、おったな、ゆきちゃん。ゆき、さあ、これで。お待たせ。あー、お腹空いた。どうぞ、どんどん食べてください。あれ、こんなの頼んだかな。失礼します。よし、奥。はい、先ほどのファンの方からの差し入れでございます。先ほどのファンの方、こちら、金丸産業の、ええ、東山様です。え、今日も来たの？そう、バレないようにするんで大変だったんだよ。ああ、どうぞ。北海道の黒沖の高は、水田小道最近は3メートル近くもあるの。この足をブーブーとして、お湯しつぶれて食べる。父のお礼に北海道の地にタコしゃぶをお届けする。わしの頭でも思い出しながらみんなで食べてくれ。デーモン岩木と原岩一美殿。あなた、どうしたお父ちゃん。いや、なんでもない。追伸、わしは口が固い男だ。北海道のアワビのようにな。君はデーモン岩が洗い忘れだというのかね。そらくそんな気も。残念ながら時が痛いや。何を証拠にそうおっしゃるんですか。ほんの1時間ほど前に博多の洗い忘れと電話で喋った。本当ですか。うん、君に聞いてもわからん仕事のことで電話したんじゃよ。そうですか。まだ修行が足りません。そういう方じゃな。いいんだよ。
流浪の旅の果てに半夏南平のジムに帰ってきた矢口次長。